り抑えていきたい。打ったー、これもいったか。伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点入りました。ホームラン、ソロホームランが出ました。なんと3打席連続のホームラン。低めのボール、前でしっかり捉えられた打球はスタンドまで届いてしまいました。イーグルス追加点を許します。4対2。警戒すべきバッターに浴びた一発となりました。その差を2点とさ